慣れたのかしら。邪魔はさせん。セット砦は一平たりとて入らせるわけにはいかん。この入り口を抜けるものなら抜いてみよ。かの者の傷を癒したまえ。癒しの力よ。ここを貴様らの墓場にしてやる。癒しの力よ。癒しの力よ。癒しの力よ。
突撃。これで終わりだ。まだ死にたくねえよ。
ジェシカ様、見ていてください。